始めるとするか。少しはマシになったようだな。本格的にしごいてやるとするか。後ろだ！うわっ！そんなに早いの、見えっこないよ。見るのではない。感じるんだ。そんなことを簡単に言うけどさ。食事と睡眠以外はこの俺との戦いだ。覚悟しておけ。そんな死んじゃうよ僕。だったら強くなれ。この俺を言う。そして6ヶ月後にやってくるサイヤ人にね。これでとどめだ。爆撃魔。この半年で泣き虫だけはなんとか治ったようだな。お父さん言ってたよ。生まれ変わったピッコロさんは前みたいにむちゃくちゃ悪い人じゃないみたいだって。僕もちょっとそう思う。お母さんやおじいちゃんは怖がってたけどね。くだらんことを言ってないでさっさと寝てしまえ。明日はこんな優しい仕事じゃないぞ。はい。腐ったりが。いよいよ本番ってわけだ。せいぜい楽しませてくれよ。これでとどめだ。爆撃魔。
貴様ら全員一瞬で片付けてやる。この俺を侮るな。安心しろ、すぐに終わらせてやる。
なんという力だ。これがどうかというやつなのか。ピッコロさん。待たせたな。やつがフリーザか。なるほど。確かにとんでもなさそうな化け物だ。これまでのナメック星人とはどこかが違う。だが、所詮この俺の相手ではないがな。うわー！弾き飛ばした！おのれ！貴様らに殺されたナメック星人の怒りを思い知れ。でとどめだ。パクリキマン。これをなめるなよ。光栄に思うがいい。この変身まで見せるのは貴様が初めてだ。魔漢高殺法！本気でやろう。よく見ておけ！お待たせしましたね。さあ、第2回戦といきましょうか。待たせたな。覚悟はいいか？魔漢高殺法！実に目障りですね。危ないところだった。ほう、今の攻撃を避けるとはやりますね。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢高殺法！ここまでやるとは私の想像以上ですよ。地獄以上の恐怖を見せてあげましょう。とんでもないパワーだ。だが、止められるだけ粘ってやる。やめるな。これでとどめだ。バクリキマン。調子に乗るなよ。この僕にダメージを与えるとは思っていたよりやるじゃないか。褒めてやるよ。今の俺では人目は精一杯だ。僕はまだか。落ちた。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢高殺法。ナメック星人の割にはよくやってるとは思うよ。でも、もう飽きた。お遊びはここまでにしよう。
の孫の木は今までとは段違いだった。俺がもっと戦えていれば。貴様らが人造人間か。やっと面が拝めたぜ。お前も気がついたか、ご飯。孫悟空はなぜか勝負を焦っている。すでに全力に近い飛ばし方だ。それなのにあのざまは何だ。これ以上は見てられん。ピッコロさん。ピッコロ。下がれ、孫。こいつは俺が相手をする。お前に我々が倒せると思っているのか。俺も貴様らと戦うために修行をした。行かせてもらおう。調子に乗るなよ。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢光殺法。何をしても無駄だ。これを舐めるなよ。これでとどめだ。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢光殺法。どうした。本気でやろう。すぐにわかるぜ。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢光殺法。貴様らガラクタ人形を倒すのはこの俺の役だ。ベジータ。20号に逃げられたか。おい孫、調子はどうだ。まだ心臓病は発病していないようだが。ああ、でも調子は良くねえな。せめて薬ぐらいは持ち歩くようにしたらどうだ。今はとりあえず体を休めておけ。俺が悟空の家に薬を取りに行くから。そうだな、無天老師様のところが安全だろう。悪いな、ヤムちゃん。みんなに迷惑。では俺たちで20号を追いかけるぞ。
ドクターゲロの言いなりになるのも尺だが、俺たち人造人間も。私がやる、来なよ。言っておくが、俺は手加減はせんぞ。相手は強敵だ。俺が出る。俺は地球人やナメック星人やカカロットと手を組んで戦うぐらいなら、一人だけ戦って死んだ方がマシ。素晴らしいコメントだ。俺も出れば2対2でちょうどいいだろ。ただ見てるだけじゃつまらないと思って。厄介な。私はあんたの相手をしようかな。油断はできない。食らわないよ。手をなめるなよ。やるじゃないか。いつら全く疲れた様子を見せないな。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢光殺法。出ておいで。行くわよ。逃がさないよ。こわっ。こいつらの体力は底なしか。ピッコロさん、僕も戦わせてください。修行のおかげか、ご飯の成長が目覚ましい。今の俺とご飯の力があれば。体調はどんどん悪くなる一方だな。ああ、まだ病気になってねえから、薬も飲めねえし、今のオラじゃ、戦っても足手まといになりそうだ。でも今のままじゃ誰もあいつらには勝てねえ。ピッコロ、ホーラの代わりに精神と時の部屋でご飯に修行つけてやってくれねえか。おめえならきっとご飯のパワーをさらに引き出せるはずだ。僕にそんなパワーがあるのかな。ご飯、おめえも本当は分かってるはずだ。自分は修行で精神と時の部屋とは考えたな。分かった、引き受けよう。だが強くなるのはご飯だけじゃない。俺自身も鍛えて奴ら。ピッコロさんも分かりました。見つけたぞ。17号18号。そろそろ吸収させてもらおうか。やる気なのは貴様だ。吸収してさらに強くなりやがったか。俺たちで何とか時間を稼ぐぞ。はい、わかりました。
した。こっちだ。うわっ。激烈光弾。うわっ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 。くそー。うわっ。うわっ。うわっ。全力で戦う。私のパワーを味わって。こっちだ。しゃっ。はっ。うわっ。うわっ。死ぬのは貴様だ。くっ。俺が浮気だ。くたばれ幕包囲弾。おお、予想以上にやるじゃないか。これは一旦引いて気を伺うべきか。くそ、俺たちだけじゃいつまで持つか。この気をピクロごわん、俺はもう戦うぞ。くたばれ幕包囲弾。体も重いし、暑くて息苦しい。こんなところで一年も。食料も水も揃っている。これは確かに修行に打ち込めそうな環境だ。ここで修行ってどんなことするんですか？悟空はお前をまずはスーパーサイヤ人にしろと。そしてそれをさらに超える修行をつけてやってくれと言われている。それに加え、俺からはお前がまだ不足している部分を重点的に鍛えてやろうと思って。僕に足りないもの？お前の潜在能力は父親の悟空よりも高い。だがその力が出せても感情に振り回されては意味がない。感情をコントロールするんだ。今から焦りや怒りに振り回されないよう意識して戦ってみろ。感情をコントロール、やってみます。お前が戦いが好きではないことは知っている。だが地球が滅んでは元も子もない。気合を入れていくぞ。怒りや焦り、恐怖をコントロールしながら力を爆発させろ。やってみます。こっちだ。はっ。うわっ。しゃっ。うわっ。はっ。はっ。うわっ。いくぞ。こっちだ。しゃっ。はっ。うわっ。俺が浮気だ。くたばれ幕包囲弾。まだまだこれからだぞ。心を落ち着けるのって思ったより大変だ。その調子だ。今の感覚を忘れるなよ。
さあ、誰が戦いに来るんだ。孫悟空かベジータか。完全体になったセル、戦わなくても分かるほどの強さだ。だが俺は、俺に行かせてくれ。修行の成果を見せてやる。え、ピッコロさんが？どうして？あいつにもなんか歓迎があるんだろう。みんなできる限りのことをやってやる。セルを倒してやるくらいはな。ピッコロか、予想外だったが、以前会った時よりも様子が違うな。ああ、こっちもお前を倒すために全力で修行をしてきたんだ。どの程度戦えるのか試してやろう。こっちだ。しゃ、激烈コーダン。おほう、思ったよりやるじゃないか。やはり強い。だが全力で戦う、それだけだ。こっちだ。以前より強くはなっているが、この私を倒せるとは思えん。全力で戦う、それだけだ。俺が上手だ。さて、そろそろ本気を出させてもらおうか。どうしたピッコロ、もう降参か。このままじゃピッコロさんが。なんだその巨大な木は。面白い。次の相手は貴様にするとしよう。させるか。邪魔だ、死ね。やめろ。ごはん、何をしている。とどめだ。もうとどめを。まだ早いよ、お父さん。あんなやつはもっと苦しめてやんなきゃ。ごはん。大丈夫です、ピッコロさん。一瞬、怒りで頭の中が真っ白になったけど、すぐに修行の時のことを思い出して。そうか、よかった。セル、お前が目指していたのは最強なんだろう。それは僕に負けてかなわなくなった。だから諦めて降参してほしいんだ。
撃。どうした、先ほどの生意気な態度は。思った以上だ。今度は私が貴様をなぶり殺す番かな。させるか。また貴様か。わざわざやられに来るとは哀れだな。何と言われようが俺にも意地がある。ワン、俺が時間を稼ぐ。その間に立て直せ。はい。こいつは耐えきれるかな。時間を稼いで。残念だが手を抜くつもりはないぞ。こっちだ。ほら、激烈攻撃。なんだこの攻撃は。貴様も限界じゃないのか。そんなことを俺が一番分かってだが、ピッコロさんか。くたばれ、幕多いだ。まだまだ。うわ、全力で戦う。クーミーハーミー。俺が上手だ。くたばれ、幕多いだ。もういい。こうなれば地球ごと貴様らに消えてもらう。隙ができたか。今なら魔漢光殺法が通じるかもしれない。俺が上手だ。くたばれ、幕多いだ。まだまだ。うわ、全力で戦う、それだけだ。こっちだ。俺が上手だ。こいつは耐えきれるか。全力で戦う、それだけだ。このハッシャッ、俺が上手だ。くたばれ、幕多いだ。まだまだこれからだぞ。くそ、これ以上は俺では。そうはさせんぞ。ダメだ。ご飯の木と対等だが、せめてセルの木を。くたばれ。今だ。終わったか。
大丈夫か？はい、なんとか。でも、お父さんが、僕がセルに対して甘かったから。いや、きっとソンが戦っても同じような結末になっていただろう。しかし、お前ら親子はそっくりだな。相手を殺さず見逃そうとするその甘さも優しさも、その甘さがなければこうして俺は今いないわけだが。ピッコロさん、ご飯だから自分を責めなくていい。お前の優しさは間違っていない。僕、お父さんやピッコロさんみたいにもっと強くなりたいで。ああ、強くなろう。さて、行くか。お前も気がついたか、ご飯。いや、あんなもんじゃない。スーパーサイヤ人になった悟空の力はもっと。これでは仲間を呼べまい。ではエネルギーをいただ…ご飯来てくれ、すぐだ。人造人間だ。エネルギーは残りわずかだぞ。このまま死んでしまえ。何？なぜだ。あいつに見つかるわけは。俺にやらせろ、ベジータ。絶対に手を出すな。手を出すな。いいぞ、もう一度奴のエネルギーを吸い取れば、ベジータに。何をごちゃごちゃと言っている。さあ、来るがいい。終わりだ。くたばり。
貴様の正体は何だ？話すんだ。詳しくな。この必要はない。お前らすぐに私の食事になるからだ。からだぞ。貴様に吸収される前にぜひ聞かせてくれ。私の名はセロ。ドクター・ゲロが使っていたコンピューターから。またドクター・ゲロ。私が完全体になるには人間どもの生体 X の吸収ある2つの重要な特殊生命体。特殊生命体だと？ドクター・ゲロの作り出した人造人間17号と18号で完全体になれば想像を絶するよ。なるほど。すまなかった。お前話し完全体とやらに。さあ、来るなら来いよ。
何？くらえ！な！貴様にはもう逃げ道がなくなったぞ。残念、惜しかったな。まだまだこれからだ。今度は本気でやらせてもらうぜ。バカが！無駄だ。そらそら。どうした？全力で戦う。そらやら。俺が上手だ。くたばれ！枠を覆いだ！まだまだ。しまった。戦いに気を取られて接近に気がつかなかったか。なんだあの変なやつは。とうとう記念すべき日がやってきたのだ。この私が17号18号と合体し完全体になる日が。貴様の相手はこの俺だ。幕を覆いだ。まだまだこれからだぞ。全力で戦う。それだけだ。なぬけねえ。やばいよ。俺が上手だ。逃げろ17号。じゃあな。あれがご飯か。Vu pas comme Messi, conseil des messies, certes, ta mire rétrécie, j'arrête. Si je réussis, grosse villa, gros jacuzzi, c'est Dieu qui donne, j'ai tout mérité, une manière de lui dire merci.